具合はどうだ？平気平気。昨日のは知恵熱だからね。そうなんだよね。おい、なんでボケた僕が突っ込まなきゃならないんだ。いつものスレイだな。よかった。どうし殿、いいところに。エギウさん、橋の話聞いたよ。すっごいね。あれは、まあ、まあ、なんでもいいけど、受け取りのサインちょうだい。え、俺？追加の薬よ。ネイフトって人から頼まれた分だ。はあ、不景気な顔すんなって。そうだな。あと伝言。マーリンドに向かう傭兵団を見つけ、町の警備を頼んだのですが断られてしまいました。レディーレイクに援軍を要請しましたが、少し時間がかかりそうです。だって傭兵団、その手が。傭兵に兵馬が倒せるだろうか。ハウンド毒球は無理でしょうけど、ただの動物兵馬くらいなら。凶暴だけど見えるし、所詮雑魚だし。けど警備を断ったんだよ。私が頼んでみます。誠心誠意。とにかく会ってみよう。伝言伝えてくれてありがとう。ねえ、なんでこんな面倒なことしてんの？なんでって、困ってる人をほっとくの嫌だから。ふん、わかった。スレイが変なやつだって。さて、薬はどこに？聖堂に頼むよ。承知した。ねえ、途中で傭兵団を見なかった？マーリンドに向かったっていう。木立の傭兵団なら一緒だったよ。この町にいるんじゃないか。補給をするって言ってたから。グループについて説明いたしましょう。ボーナススキルじゃないの？聞く側が段取りを指示すんな。黙って聞け。はい。全てを一気に説明しても得策ではないので、早めに獲得するものについてお教えします。ステータス系、これは基本ステータスを割合で上昇させます。なので得意分野を伸ばすのが良いですわ。ヒットポイント系は体力に関わるものよ。ダメージ受けがちなら重点的に集めることね。当たるなって話だけど。このように戦術を明確にするには、まず同じグループを揃えてみることが一つの選択肢になるのですわ。そこで発生するのがボーナススキルってわけよ。ではまた来週。また来週？補給急げ。こんな物騒な町に長居は無用だ。何があったの？聖堂を襲おうとした野犬の群れをあいつらが倒したのさ。いや、見事な連携だったよ。あの犬、兵馬ですわ。ただの雑魚じゃないよね。人間にしてはだけど。あの、頼みがあるんだけど。ああ、俺たちは木立の傭兵団だ。ガキの子守は受け付けてないぜ。あなたたちにしかできない仕事だ。
団長のルーカスだ。仕事ってのは？しばらくの間、マーリンドを守ってほしい。ああ、前にも頼まれたが断った。疫病の町の警備なんておっかなすぎる。団長、こいつ、噂の同志です。橋の奇跡のか？こんな若造って冗談だろ。マーリンドを元に戻す方法を見つけたんだ。それには町を開けなきゃならない。けど警備隊は疫病でまともに戦えないし。代わりに俺たちがってか？俺たちを利用して美味しいところを独り占めする腹なんじゃ？そんなことはしない。口で言われてもな。じゃあどうすればいい？教えてやるよ同志様。傭兵ってのは金で動くもんだ。本気ならこれから言う金額を持ってきな。話はそれからだ。どうするよ同志様。へえ、思ってた同志とは違うな。ちょっとは信用できそうだ。金を出せば信用するのか？じゃあよ、なんで動いたらご満足なんだ？使命感や義教心だ。俺の部下が疫病で死んだとしてだ。そんなもんが残された身内を世話してくれんのか一生。それは。だが金があれば報いてやることができる。俺は部下たちとそう契約してる。だから奴らは命がけで戦えるんだ。もっと現実を見な、お嬢ちゃん。現実か。さて、依頼はこの町の警備だったな。受けたまわるが、見返りに。この町、好きにしちゃってもいいよな。本当にいいのか、スレイ。心配ないよ。契約を重んじる人がそんなことしないさ。合格だな。仕事だ野郎ども。全体でマーリンドの警備に当たる。1、2番隊は外周、3番隊は市内を固めろ。警備隊 A は俺が話をつける。同志直々の依頼だ。気合い入れろよ。おこれは釣りだよ。仕事は適正価格で受ける主義でな。まあ意外にお得。こう見えてもお客様本位なんだ。僕はできたぞ。ピリピリくる。この奥に何かいるぞ。はい、私にも分かる。嫌な気配です。来た水こぼし。悪しき奥だ。老人断ち切れ。成敗エクソ氷を受けろ。水を切れ。悪しき奥だ。誰には食べる前に。小川浜だ。アンストライク。おとなしく攻撃する。
ッチシャッキはシャッキだ。僕たちの勝ちだね。行くぞ。植物なのに動いてる。氷馬がつくのは動物だけとは限りません。悪しきを砕く。二人手当てろ。行くぞ。逃がさない。再現だ。レストアのやり方がやるだよ。シンクが落ちて、かけろ。逃がさない。一刀両断。悲しく眠ってくれ。さあ競馬だ。シンクが落ちて、星を断ち切る。おやつの道は心配はしていません。うなれエースイター。ケチラさあ剣の際はっ。エックソシンクが落ちて、剣の際まだいるぞ。果てては。やるからには全力だぜミクリオ。飛ばしすぎるとバテるよスレイ。何事も程よさですね。うなれエース天皇派。これどうだ。剣の際最新だ。我が際大丈夫だ。みんなバーンストレイク円月に見えられない。よしシンクを落ちてスインフロー進撃。足気を砕く。敵を砕く。おやつの道は一日にしてならず。私の準備はできているはずだ。ケチラの地球足を砕く。個人の決戦。うなれエース逃さない。まずは決着を決めた。大変だ。氷を魔王の際は早くじゃ。いよし主任が発足。さあ天の勇敢さ。実戦経験が自信につながる。さあ次だ。武器を取れみんな。氷をはっ。ケチラ今が攻撃は果てる前。うなれエースだ。バーンストレイク中撃して食べよ。まずは氷をケチラ逃がさない。将来最新だ。フリーズアウト我が際果てる前。逃がさない。これでどうだ。バーンストレイクはっ。海の際足利を下す。我が際狂おしき際。さあ行くぞ。大丈夫かみんな。シンクは落ちて、アシキを砕く。僕たちの勝ちだね。この森も遺跡だったんだな。どの遺跡も氷魔の住処になっちゃってる。本当に広まってるんだな汚れが。スレイさん、遺跡が氷魔の巣なのは僕も残念だよ。けど探検しながら氷魔も払えるのは一石二鳥じゃないか。どんな探検家や歴史家もできなかった冒険だ。前向きだなミクリオは。は？うん、悩んでても答えは出ないしな。それくらい能天気な方がいいよ。スレイさんに言われるとショックですよね。行こうぜポジティブミクリオ。お前分かって言ってるだろ。略してポジリオ。略すな。
よろしく超人タッチ行くぞ準備よし逃がすはしないさあ海の気をそこだフリーズは荒れ狂いさあケチラッサイジおとなしく眠ってくれ鋭き氷拡散するよ準備いけ氷をエックスを足気を持ち立ち鋭き氷拡散するよ僕も天族として力をつけたい十分才能がありますわ焦らず行きましょうこれってまさかエリクシール魔王テラスが作ったっていう万能薬あ、ヒメウスバシロチョウですわライラって時々不思議だよねそれよりエリクシールだ本物かな転移見聞録によればエリクシールの生成術は過去に失われているってあったけどああ、前角小円魔小金発見舐めてみればわかるかもおい、大丈夫か一滴くらいならうわ、回復した本物だこれ普通に買えると便利なんだけどなそれは難しいですね人の世界に残っているエリクシールは教会が管理しているはずですからへえ、教会がもう虫のことはいいんだできた、できたぞ武器を取れ、みんな撃たれ、エース気絶したぞ撃たれ、エース撃たれ撃たれ瞬撃撃たれ撃たれ大丈夫か、みんな結構やるな大丈夫か、みんなやるぞ、落ちていくぞ撃たれ、エース撃てては死ぬに撃たれ、お見事です、スレイさんこの調子で行こうよろしく。うなれ。行くぞ。行くぞ。光剣。行くぞ。シンクに。さあ、ケチラ。逃がさない。
ホエスネイマー無足氷河の再生特性に気をつけてください。ハグは縁だ、立つは天国、世間の役に立てた。ホエルネスネン、私も生じてれば逆切る、ホエルネスネン浄化完了ってな。準備はよろしいですか。行くぞ、やっちゃって。最近は水の刃、老人立ちて一刀両断、マクルオコではタブリップフレイム、行くぞ、逃がさない、やめろよ、守って一心先進、いや逃がさない、神聖ロード、うなれエース、果てては神聖に借りて、果て逃がしはしない、降りよ、まずは魔を断ち切る、行くぞ、悪しきを下し、白黒で暴落して、行くぞ、ブッシュ、逃がさない、僕たちの勝ちだね。